ようこそスバル式の皆様。ゆっくり霊夢ちゃんと。解説役のゆっくり魔理沙だ。今回は間接的にスバルが関わってくる話をする。話の内容は GR86 についてだ。これはスバルの BRZ と兄弟機で、味付けは違うものの製造はスバルがやってるものね。直接的に関係あると言っても過言ではない。そう。その BRZ の兄弟なのだが、どうやら特別使用者がかなり酷評の嵐っぽいんだな。あら、そんなモデルなんていつの間に発表したのかしら？ってことは日本には入ってくるのよね？いや、これはどうやら北米限定っぽいんだな。スバルといい、トヨタといい、みんな北米には頭が上がらない状態なのかしらね。それで、今回はその酷評の内容を見ていくってこと？察しが早くて助かるぜ。ネットではどのように揶揄されてるか見ていきたい。ってなわけで今回は、GR86 の AE86 トレの仕様が超絶ダサい。イニシャル D を卒業しろトヨタ。ゆっくり解説、を紹介するぜ。それじゃあ早速、ゆっくりしていってね。酷評も何も、まずは今回の概要を話しつつ、それに対するコメントを少しずつ見ていきたいと思う。スバル王国民の中には、スバル社以外興味がないって人も、多いから、このニュース自体も知らない人がいてもおかしくない。そもそもスバル社以外に興味がないなら、この動画も見てない可能性もあるがまあいい。この GR86 特別使用者の発表があったのはつい最近の、アメリカの時間で2023年6月21日だ。あら、ほんとについ最近、そこで A86 トレノをオマージュした GR86 の、特別使用を販売するってアナウンスしたのかしらね。おおむねそんな感じだ。詳しく話すと、この仕様の正式名称はトレノエディションになる、2ドアクーペスプリンタートレノのうち、1983年に発売された4代目の、スポーティモデル通称 AE86 が40周年を迎えることを記念して登場という経緯がある。ああ、一応建前的には AE86 が40周年を迎えた記念モデルってことなのね。もうそんなに時間が、あの頃現役だったスバル王国民は時間の速さにびっくりしてることでしょうね。あの頃を体験した人が、まさか今の車がこんな EV とかに、うつつを抜かすようになるとは、夢にも思うまいて。そんでこの特別使用車のベースグレードはプレミアムになる。今、Google 大先生で検索したけど、トヨタのページに、プレミアムってグレードがないのだけれど。これはアメリカのトヨタで販売されてるグレードだからな。日本のとはちょっと異なるっぽいぜ。そんですでに画像は映ってると思うが、ボンネットにブラックのラッピングが、施されていて、サイドパネルにはトレノエディションの、ロゴ入りグラフィック、ブラックのダックテールスポイラーなど、ボディの各所にブラックが、取り入れられていて、かなりモノトーンを意識されたデザインになってる。また、ブラックメタリック仕上げの、専用18インチ重スポークアルミホイールや、ブラックのドアハンドルとミラーキャップもアクセントとして採用だ。加えて、AE86 へのオマージュとして、フロントバンパーリップと、リアデッキリットにはトレノエディションのバッジが装着されるぞ。それと、ZF ザックスセイダンパーとブレンボブレーキで構成されるこの、新しいパフォーマンスパッケージは、トレノエディションには標準装備し、この前発表されたマニュアルにもアイサイトが搭載されるようだ。だからこその AE86 トレノのオマージュなのね。というか、我々イニシャル D 世代からしたら、AE86 といえば白黒って、イメージが定着してたけど、現役世代からしたらどうなのかしらね。色の話も一部では出ており、こんなコメントがあった。色だけって気もしますがわら。個人的には赤黒ツートーンカラーなんですよね。あれは GT アペックス限定カラーでしたか。せめてブラックリミテッドのように黒ボディにゴールドをあしらったら、蘇ったトレノブラックリミテッドって話に持っていけるかと。白黒ツートーンだけだからレディンだって。ってコメントが多くなるよね。黒色基調でブラック LTD エディションを。特別感ならこちらの方があると思う。もともとトレノレディンの形式が86なんだから、わざわざトレノエディションにするのは違和感。ましてツートンなんだからアペックスエディションになるのでは。黒のイメージがある人も一定数いるのね。ぜひ、当時現役世代だった人たちの印象を聞いてみたいものね。なんだったら、当時はスプリンタートレノよりも、兄弟機のカローラレディンの方が売れてたんだけどな。販売台数も6万6000台に対してトレノは、3万5000台とダブルスコアになるところだった。ってことは、当時の結果から言うと、AE86 レディンエディションが出てもおかしくないと。コメントでもそういうところを指摘する人がいて、スプリンター自体がカローラの日陰的存在で、トレノもレディンの日陰的存在。100系や110系のカローラやレディンの合間でもたまーに、見かけるが、スプリンターとトレノは本当に稀。
トレノがダサいと言われた理由は、当時角型ヘッドライトは社外品で、明るくすることがレヴィンに比べて簡単にできていわゆる硬派じゃないから。当時はレヴィンのミドアが一番人気があったはずなんじゃがの。AE86 はレヴィンが圧倒的に売れていた。当時はリトラのトレノはダサいって言われてたくらい。それが例の漫画のせいで形勢楽天。当時を知らない人には86イコールトレノ。世代を生きた身としては、なぜトレノなん ?86 といえばレヴィン野郎が。って思う。やりきれないほどもどかしい。こんな風に当時を語っていた。例の漫画。ああ。そう、イニシャル D だな。あの漫画の主人公の愛車が AE86 で、漫画やアニメ、ゲームが、大ヒットするのと比例して AE86 トレノの価値もうなぎ登りになっていった。私の知ってる AE86 ってここからだから、白黒の、パンダトレノのイメージが固まってしまったわね。逆に白黒以外は違和感しかないくらいに、親の顔以上に見た気がするくらい白黒イメージが。正直、このイニシャル D のヒットがある前も車好きの中では人気だったんだけどな。台数もかなり出てたし中古も安い。何より AE86 の後継機である AE91 と92が、FF モデルを採用していたから、遊び車 FR として販売終了後も人気だった。現にコメントとして、いつまで AE86 を美化し続けるのか?かっこよくもない早くもない。目を覚ませ。4台乗りつぶした俺が言ってるんだ。しかしおもちゃみたいな楽しい車ではあった。まあ当時は安い、面白い、ぶつけても。ショックない、とドリフトおもちゃ車だったのは確かですけどね。自分も3台乗りましたよ。今でもまた乗りたい車ですけどね。AE86 を知らない一般人に聞いたら誰もかっこいい。乗りたい、とは言わないだろう。30年前からそういう扱いなんだよ86は。変な色眼鏡で見てしまうからよく見えているだけ。そもそもトヨタは86って名前に酔いすぎてる。初代86を出す時に、販売店別でレヴィン、トレノの名前で出せばよかったのに。大体、AE86 とは見ても似つかぬ車を無理やり。こんなコメントが見られた。当時の人からしたら、ぶつけてなんぼのドリシャ扱いで、今みたいに丁寧に扱う車では決してなかったかもね。ぶつけてたり壊れてもショックないから限界まで遊べる。それでいて FR でドリフトまでできるとなれば、遊び倒す車としては最高に楽しいだろうな。当時のことを覚えてる人はコメントで、今の若い子に教えてあげてね。そんでさっき話に出たが、イニシャル D の影響力が強いってのは分かったと思うが、コメントでもそこら辺言及していたから紹介する。レヴィンではなくトレノなのはイニシャル D の影響か?漫画に乗っかってるだけ。いらんわ。サイドは、〇〇豆腐店がいいんじゃないか。トレノエディション。漫画の影響受けすぎなんですけど、別にレヴィンでも良いし、BRZ がレヴィンなのかな?ボンネットの黒はトレノじゃなくて MD でしょ。86トレノにするなら全周ツートンだよね。トレノエディションじゃなくて、シゲのエディションじゃん。名前の付け方が変、アニメ商法って言われますよ。AE86 と86は紛らわしい。AE86 には見えないし、レヴィンでもいいじゃん。レヴィン、トレノのエンブレムチューンしたら済むんじゃない?というか、豆腐や漫画なんてもう忘れたら?トレノって書いてたら芸人は何でも喜んで買うんかな。イニディとコラボしたらええんちゃう?知らんけど。参ったな。好みは人それぞれだからね。けどこれかっこよすぎるってリップサービスもいいとこだろう。てかこれ漫画便乗でパンダトレノのオマージュにしてるだけだろう。トレ乗ったって何世代もあるっていうの。まあ一応86つながりなんだろうけど。それに昔のような面構成じゃなきゃあの感じは成立しないよ。と、元 AE と1トレノ乗りのザレ事でした。と1だってピンゾロだってトレノはあるし AE86 レヴィンにもパンダはあったし。豆腐屋のステッカー貼っちゃう痛いやつが大量発生しそう。皆さんなかなかに辛辣なコメントだこと。いい加減、トヨタはイニシャル D から卒業しろ。ってコメントが一定数存在したな。そして、外観についてはさっき一通り話したが、ボディ色についてはホワイトとレッドの各2トーン仕様を用意。中でもホワイトとブラックの2トーン仕様は、当時のパンダトレノを彷彿させる仕立てとなっているな。漆黒はちょっと興味あるかもね。ただ、ネット見てもこのカラーまだ公開されてなかったっぽいから残念でならない。これから、順次色々と出てくるかもしれないな。それで、全体的なデザインの話になるのだが、こんなコメントが散見された。これじゃねえ。違うんやて、ボンネットがカーボンならまだ黙ってるが、こうじゃなくてよ。あの頃のレヴィン、トレノはボディラインがのっぺりとしていたから、
ツートンのラインを入れたら引き締まってかっこよく見えたの。今の GR86 は優先型だからそんなことしなくても良いし、逆に。それに合ったラインを入れないと余計にダサく見える。無理くりかつての AE86 に寄せたらミスマッチで余計にしょぼーんってなるよ。全然違う。ウエストラインでのカラー見切りを設定できない今のデザインと外装部品仕様。できないからツートンはウィンドウラインが見切りになってる。パンダトレノを語るのは時代が違う。バンパーがボディと一体化してしまった現代の車で、ツートンカラーってかなり無理があるように思える。なんかちょっと違うかなって違和感が拭えない。リトラクタブルじゃないレビンも同じ。カラーリングだったんだから色だけでトレノバージョンって言われてもね。塗装じゃなくてラッピングだったり、色分けも、形が違うから。同じに白とは言わないけど、無難なだけでトレノっぽさとか別にないよね。別に思い入れも何もない人が作れって、言われたんで作りました。みたいなやる気なさだわ。トレノというからリトラクタブルに改造したのかと思ったら、あ、でもトイチ系からはもうリトラクタブルではなくなってた。自分乗ってたのにやっぱりトレノはリトラの印象が強い。いや、全然パンダじゃないし、イニシャル D でもいいか見てこいよ。レビン、トレノのパンダってどんなのか知らないんじゃないの？おまけにクソダサい塗り分けで、話にならない。昔のまんまの塗り分けで出せよと言いたい。本気で何がトレノ仕様なのか全くわからないんですけど。パンダカラーのこと？パンダカラーはトレノもレビンも両方あったし。1980年代前半のトヨタは塗装でボディをシャープに見せる技法を多用していた。今回の企画主は全く理解していない。なんかもう、フルボッコって感じね。それだけみんな、AE86 に良くも悪くも思い出が詰まってるということね。これは北米だから成立するのかもな。多分、日本で出せばこういう意見が出てくることは目に見えてるだろうしな。それにしてもみんな、リトラクタブルライトにそんな思い入れがあるのね。確かに霊夢ちゃんもあれついてる車は好きだけど。正直、見た目以上のメリットはあまりないからな。重い、高い、壊れやすいって言われてるし、何より。安全基準に適合しなくなったから日本では無理だ。実用性とかじゃないのよ。リトラはロマンよロマン。どうせアメリカで出すなら、リトラで出せばいいのにね。まあ、確かに。ロマンは大事だけどな、ロマンは。ここまで、ひどい言われようだったが、冷静に。日本内外のことを考えてるコメントを紹介。何で日本での発売はないの？って思うけどそれだけ日本で、スポーツカーを出しても売れないからなのか？これはかっこいいね。買う買わないは別として。海外からのニーズも高いのでは？米国限定発売。向こうなら、それっぽい雰囲気やネーミングだけでも売れそう騙されそうだし。まあ、日本国内では売れないだろうと思う。日本だとこうやって文句を言う人がいるから海外限定なんだろ？日本人はどうせこんなのトレノじゃないとか文句を言うから、海外限定で売るんでしょうね。既存車両にもブレンボのアップグレードができるってことか？これは良いね。他にも対向キャリパーはあまたあるが純正でディーラー装着できるってのが良いね。現状でも純正であることはあるがアドビックスのは、ちょっとオーバースペックですし、米国のリリース見ると既存車両にも、パフォーマンスパッケージングのアップグレードサービスをやるみたいんだよね。ブレンボが50万以内でできるなら、つけたいな。おおむね、日本では色々とやいのやいの言う人がいるから、北米限定にしたってのはなんとなくわかるかも笑う。あとは、市場規模が全然違うってのもあるけどな。それとネーミングセンスについてのコメントもあったので紹介。安易な名前の仕様はトヨタのお家芸。水平対向に86と名付けた時点で終わってる。中国でレビンとかさ、米国でトレノとかさ、日本国内のファンをないがしろにしているな。安易なネーミングはブランド名を。ちょっと待って、中国でレビンなんて車販売してたわけトヨタさん。初耳なのだが。中国限定で販売されたのは、レビンといえば2ドアだけどセダンのやつだな。ネットではほぼカローラじゃんとか、せめてレビンと名乗るなら、スポーティなイメージのカローラスポーツ5ドアハッチバックでやってほしいとか、いろいろと言われてた。この反応見れば、北米でトレノを出すってなったら、こうなることくらい目に見えてたわね。そして実は、少しスバルの話が出たコメントがあったので見てみよう。GR がこの内容を出すなら多分明日にでも同種の内容で、スバルから STI 仕様の発表があるでしょう。始発の車両にも装着可能なのは大いに評価できますが、正直このぐらいの内容は発売時に最上級グレードで設定して欲しかった。発売時に大半余力を残してモデル後期にテコ入れする考えは、もはや古いしマーケティング的には後ろ向きだと思います。国産メーカーは営業志向的にも限界まで攻めないと厳しいと思います。もし、BRZ で同じようなことをしようとすると、どうなるのかしらね。いっそ、分体エディションでいいんじゃないかしら。正直個人的にはありだなわら。スバルも便乗してやりそうな気はするが、みんなだったらどんなネーミングをつけますか？
ということで今回の動画は以上。また次回の動画でお会いしましょう。最後までご視聴、ありがとうございました。